はい、皆さんこんにちは、エンプラチャンネルです。今日もご視聴ありがとうございますということで、今日紹介しますのは SH モンスターアーツバンダイナムコさんの商品です。ゴジラ1972ということでね、昭和の時代を代表するゴジラでございます。いいね。遅いよ。でも遅い。もうこんなものがさ、60過ぎてから出されても非常に遅い。もうちょっと若い時に欲しかった。これははっきり言って、もう私もね、人生残り少ないんですから、まあ残り少ない時にね、もう最後っぺみたいにこんなものポロポロポロって出されてもですね、本当に困っちゃう。だってそんな長いこと付き合えるわけじゃないんだからねっていう、長いこと付き合う気なのかよっていう、まあそんな感じなんですけども、やっぱりね、ちゃんと映画館まで行って見に行ってた現役世代としてはやっぱり嬉しい限りですよね。1968年の怪獣送信劇から1972年の、ゴジラ対ガイガンまで使用されたゴジラスーツということでね、それでも、バリエーション的にはこれはあのゴジラ対ガイガンバージョンってことになってるんですけども、まあどの辺がっていったら背びれなのかな。背びれの部分がね、銀色でこんな風に塗装されてるところがゴジラ対ガイガンっぽいなっていうとこなのかなって感じがしないでもないですね。結構このシルバーの塗り方がね、雑な塗り方されてたと思うんで、手を着ぐるみ自体は、この後はね、やっぱりこの5年間も使ってると着ぐるみもね、傷んでくるよねっていうか、ゴジラ対ガイガンの時ももう袖とかがね、もう破れてるような、この辺からなんかこのなんかこの辺に貼り付けてあるゴジラの表面部分ですか、この鱗状のものですか、これがね剥がれちゃってね、この辺にボロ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 垂れ下がってたわけさダメージ表現といえばそれまでですけども、あれは完璧に着ぐるみがもうね限界だったんだろうなって感じの絵面でしたね。なんかね、今思うとですよ、でもこのゴジラの顔とかっていうのはね、本当にあの子供の頃から一番馴染み深いゴジラなのに、このゴジラがね全然発売されない、もう本当にね出てこない商品化されない、もう本当に商品化されるのはね、キンゴジッチュア出てるやつ、キングコング対ゴジラのやつか、モスラ対ゴジラのモスゴジって、まあ、そのねどっちかでになってしまって、あとはもうねオードラ社のプラモデルをちょっと改造したようなマルサン版、ブルマーク版のシュッとしたゴジラ、まあ、キンゴジっぽいっちゃキンゴジっぽいけど、あれはソフビならではのゴジラの造形ということでね、この顔のゴジラがね全然出てくれなくて、まあマニアックなやつではあったのかもしれないですけどね、あのガレージキットとかそういったものでは、まあ、ああいったものはね手が出ないようなところではあったんですけども、こういった最近ですよね、このソフビの存在を知ったのは。2000年代に出ていた、2003年とかそこらだと思いますけどね、2003年かな、2003年ですね、これがね、2003年に発売されたこのゴジラの、モンスターアーツ、モンスターアーツなの、モンスターアーツじゃないの、モンスタームービーモンスターシリーズの方か、の前の、東方怪獣シリーズかゴジラシリーズかのゴジラのソフトビニール人形、当時価格700円ということでね、これの存在を全然気がつかずに、もう諦めてたんでしょうね。ゴジラといえばモスゴジかキンゴジしか、ね、造形化されない、あとはもうそれ真ん中すっ飛ばして、平成 VS シリーズのソフビなんだろうなと思ってたもんですからね、もうこれはね待ちくたびれすぎちゃってね、情報に入ってこなかった。それをね一昨年ぐらいに知ってやっと購入したっていう感じですからね、あんまり気に入ったんで3つも買っちゃいましたからね、これねもうこれはね感無量でございます。まあそのゴジラの、まあ、今回はこれはね、1968バージョンですけども、こっちは1972と、何が違うんだよみたいなね、同じソフビだったら同じだろうと、感じですよ。多分今年の年末はねこいつがもうゴジラストア限定とかって出てくるんだろうなと思って、金型見つけられましたなんて言ってね、やりそうな気がしますけども、まあそれはそれでね、買ってあげますよ、金型見つかったんだったらね買ってあげますよ、私買いますよ、それね。
ということでね、造形的にどうかなっていうと、やっぱりソフビのちょっとねもっさりとした、これでもね素晴らしい造形なんですよ。これをもうさらにブラッシュアップしたぜって感じがね、うん、最高に素晴らしい。色味的にはね黒いプラスチックにサクッとグリーンが吹かれてるって感じですかね。薄いモスグリーンかなんかが吹かれているって感じですね。グレーじゃなくてモスグリーン、うん、まあちょっと映画版でもねこういったなんかね、うん、すぼこびたってなんか土かなんかまぶしたような色してたわけよ、なんかね、うん、まあ本当に劇中の再現度っていうのは高いと思いますよ。こんなような感じ、そしてこれは本当に怪獣送信劇の時のこいつはこんな感じっていうね、口の中もねよく似てますよね。これでねやっぱり モンスターズはもう口がね開いたり開いたり、この顎がね横に移動したりとか、横に移動するのは単なる遊びなのかな。口をギュッとね閉じてもねかっこいい顔してますわ。なんかね、うん、いいね、こういった顔でも飾れるし、ちょっと半開きぐらいの方がちょっと好みかなね。これ開きすぎ、これぐらい同じぐらいのね開き具合がね最高。しかも目の中だけねなんかクリア塗装かなんかしてあるみたいでして、ちょっとね他が艶消しなのに目だけね妙にテラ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 光ってるところが生物感があって非常に優秀、塗装も優秀、うん、背びれもねこの雑い感じがすると思うんですよ。なんかドライブラシみたいなやつでサクッと拭いたような、うん、サクッとなんかこすったよみたいな感じのところもなんかこんな感じはね、うん、劇中イメージそのものですしね、うん、確かにゴジラ大ガイガーに出てきたゴジラってこんな感じだよなっていうね、うん、イメージ的に最高だなっていう、まあ非常に満足度が高いです。まあこれにはね、パッケージから出すとねこれがねスポンと抜けてそのまま遊べちゃうね、後からね尻尾はめなさいとか腕はめなさいとかそんなのは何にもなしですよ。まあ、あとはダメージヘッドが1個ついてましたけどね、それはね他の方の動画でも見てください出すのめんどくせえ出すのめんどくさいというかねちょっとでもあ、まあ、箱はこの辺に置いてありますけどね、はい、まあ見てもしょうがないやっていうところなんでしょうけどもまあ本当にいい感じですよ、ね、そしてこの間購入したゴジラタワーと一緒に並べてみましょうかっていうと、やっぱりゴジラタワーでけえよなっていうのはやっぱりちょっとでかいんだよね。うん、まあ設定上はこのゴジラタワーも50メートル、そしてこのゴジラも50メートルということなんですけども、まあ55メートルっていうか、まあちょっと60メートルっていうか、ちょっと、うん、ゴジラタワーでけえな、ね、足伸ばしてるとは言ってもでかいなっていう感じはしないでもないですけども、やはりね、ゴジラ対ガイガンという映画をね、リアルタイムで見た私としては、うん、こういう絵面はね、やっぱり、いいなって感じがしますよ。まあちょっとね正面に置いてゴジラがねゴジラタワーを向かってなんせゴジラタワーはね正面にしか攻撃できないですからね、もうこんなところでのた打ち回ってないで後ろに回っちゃえば倒せたんじゃないかっていう、なんか今思うとゴジラあったまねえなっていうか、それともまあね映画の都合上前の方でしか戦っちゃダメだよって言われたらしょうがないのかなっていうのもあるんですけどもね、あれがねとこのゴジラタワー自体がぐーっとぐーっと回るようなもんだったらね、もうちょっと面白くなったかもしれないね。なんかね正面から攻撃しちゃうんだよ、横からやっつけてやろうなと思った、くるっと回ってピーとかってったらな、むっちゃ面白かったと思うんですけど、まあそういったな洒落た演出はなかったですわ。もうなんかもうだるいバトルが永遠に続いてね、うん、あの怪獣のねバトルシーンね結構ねだるいし、なんかこのシーン怪獣送信劇で見たことあるよなみたいなシーンまでね混じってたりなんかするもんですからねアンギラスとキングギドラが戦ってるようなシーンかな、うん、このシーンどっかで見たことあるなみたいなところがね延々と流れてたりなんかもしましたわ。まあそんなところでね、うん、なかなかいいですよこれね、いいまあソフビのね、ガイガンと合わせてもね大きさ的にはそんな遜色はないんですけども、やっぱりモンスターアーツにはモンスターアーツの外観じゃないとしっくりこないだろうな、うん、これやっぱりソフビとソフビね、ソフビはソフビだと思いますよ。モンスターアーツはモンスターアーツでね一緒に並べないとやっぱり違和感バリバリでね、うん、ちょっとねこのゴジラタワーはね何にでも組み合わせ自由ですけども、まあそんなところでこれはね宝物が1個増えちゃいましたよ。私はねほんとこのゴジラでね
本当に幼稚園の頃から小学校低学年の頃まではもうこのゴジラ、ね、高学年になった時にもうゴジラ対、メガドとか、まあね、豚みたいなゴジラになってしまってゴジラいけてねえなと。しかも映画もねゴジラ対メガドはねちょっと、うん、もうやめとこうってなんかそんなような気にさせるようなね、まああそこから入った人はまた別だと思うんですけどね、うん、私みたいなねあの昭和の37年生まれぐらいの人っていうのは結構ね特撮に関してはね微妙な立ち位置、うん、ゴジラ見ててもウルトラマン見ていてもなんせ同時期にねサンダーバードっていう作品があったもんですからね、サンダーバードがあってスタートレックがあって、うん、宇宙家族ロビンソンだの原子力潜水艦シュービュー号ね、まあ、これがゴジラ対ガイガンの時期って言ったら謎の円盤 UFO なんかがありましたからね、ああいった作品とやっぱり比べてしまうと日本の特撮ってなんかもううーんってね、まあそれとも役者のかっこよさもまた違いますよね、なんかね役者のかっこよさっていうか白人独特のなんかかっこいい演技みたいなところがあって、やっぱりアジアの人は脇役がいいとこだなっていうところでね、まあ子供の頃にもねもう素晴らしい特撮作品に囲まれて育っちゃったもんですからね、逆にウルトラマン太郎とかウルトラマンレオの世代になってしまうと海外特撮番組がね、ろくなのがなかったような気がするんですわ。バイオニックジェミーですとか、スペース1999だってそんなにね、特撮シーンとしては、まあ面白いっちゃ面白かったですけどね、そんなグッとくるようなね、もんでもなかったし、宇宙人が出てくるって言ったってね、やっぱりメイキャップしたような、まあ、ショッカーの怪人とどっこいどっこいかなって、それ言ったら悪いかな。まあそういったあのライバルがねあんまりいない時に生まれた世代の人たちっていうのはウルトラマンレオとかウルトラマン太郎とかでね盛り上がれたんだろうなと思うんですよね、あのね、マッキーなんとかを見た時はウィーっとなってなんだこりゃみたいな感じだったんですけど、まあね謎の円盤 UFO とか見てない世代にとってはちょっとあれ見ちゃうと、おお日本の特撮最高じゃん、ウルトラマンレオかっこええとかってなっちゃうんでしょうね、あれしか知らない世代のライバルがねあの頃本当にいなかったですからね、まあそんなところで、このゴジラがね揃ってっていうかもう感無量ですが、モンスターアーツはこれで3個目なのかな、ガメラリバースとモゲラオとこの1972バージョンのゴジラということでね、いや1972バージョンのゴジラ結構いいねこれね、ヘドラとはね合わせてもね結構、ちょっとヘドラがちっちゃいな、まあ身長差はねどうでもいいんですけど、まあバージョンもねいっぱいつけてくれればね、よかったかもしれない、このガイガにやられたねちょっと傷のある顔っていうのもついてくるんですけどもね、ヘドラの方がもっとえげつない攻撃してましたからね、なんか目つぶしてみたり両腕を白骨化させてみたりとか、なんかもうそういったバージョンも今後出るんだろうかどうなんでしょうね、まあ私はねこれがあるからね、まあこの映画見に行った時はね本当に清水ゆり子さんが出てたもんですから、もうゴジラもういつまで戦ってんだよ早くやめろよみたいな感じで見てたら悪いな本当にね、まあ今見てもねうーんって感じですけどね、まあね、一番面白いのはね、この色味の対比が面白いですね。ゴジラといえばね、やっぱゴジラタワーの色、おもちゃのゴジラはみんなこんな色してたのにね、やっぱり本当はこんな色なんだよっていうところが、なかなか対比として面白いかな。絵面としてもね、色的にもこういったものがすごく、楽しめていいかな。やっぱりゴジラタワー買っといてよかったね、これね。一緒に並べとくには、やっぱりこのゴジラタワーあるとないとじゃえらい違いだもんね。まあ、稼働もね結構優秀、まあ、さっきねちょっと手足振ったりとか足曲げてみたりとかしたんですけども、まああんまり曲げすぎるとねこの辺の隙間から向こうが見えちゃったりなんかするのが難点ちゃ難点ですけどね、腰回りとかもねなんか向こうが透けて見えるようなところがありますけども、まあポーズによってはねそういったところは回避できるし、何よりもね顔が口が開いてちょっと吹き出しが欲しかったですね、この辺にねね、アンギラス偵察に行けみたいな、 なんか吹き出しみたいなやつがあったらもうちょっと面白かったかもしれないですけども、まああんまりね
そんなことやってるともうコストがどんどん上がってくるという。これ定価1万1000円ぐらいなのかな、1万1000円だと思うんですけども、 Amazon で買って、まあ、支払い額のところを見たら8800円とかになってたので、8000円かな、2000円か3000円安くなってるんですわ、うん、まあ、ポチっといてよかったなと思いますね。なんかね、量販店よりちょっと安いぐらいで買えたんじゃないかなみたいなところで、まあ、Amazon ね、たまに安くなることもありますからね。なんか、最近なかなかめったにないですけども、やっぱりこのゴジラはそんなに人気ないのかなっていうところで、人気がないっていうかね、もう私の年齢がもう61、今年2になりますからね、まあ、そういった人たちの年代のゴジラですからね、これは何たって、まあ、モスゴジが好き、キンゴジが好きだったっていう現役世代の人だってもうね、70とか75ですよ、ああいった人たちも。ですからもうね、世代的にはもう商品作るとしたらもうね、バーサスシリーズのゴジラか、もうハリウッド版かこっちか、ね、ミレニアムかって感じになっちゃうんでしょうね。まあでもどっちにしてもね、最新版のやつはあの顔がやっぱりちっちゃいね、ちっちゃい、まあ、全体的なボリュームは同じようなもんなんでしょうけども、なんかボケちゃうな、同じようなもんなんだけど、顔がね、とにかくね、小顔、これなんでこんな小顔にしちゃったんだろうね、まあ、CG のデータがね、こういった小顔で作った方がね、見栄えが良くてかっこいいのはわかるんですけど、おもちゃにするときはね、もうちょっと大きく作ってあげないと、まあ、遊び心がないなっていう、遊びがいがないなっていうね、まあそんなような気はしないでもないんですけどね、おもちゃとしての見栄え重視みたいな感じでもうちょっと大きく作ってあげてもよかったのにななんて思ったりもしますわ。で、昨日ぐらいから公開されてるウルトラマンブレイザーどうなんですかね、アースガロン、いやー、これのデラックス版も予約したんだよな、余計なもの買っちゃったかなと思ってるんですけどね、まあこれの音声付きのやつもね持ってたんですけどね、ちょっとあのね、交通違反した時にコレクションを何体か売ってね、まあ、お金別に交通切符の、ね、違反反則金払うぐらいは持ってますけどね、まあちょっと、まあ、それをねもう現金で払っちゃうとまたやっちゃうからね、なんかね、自分の大事なコレクションを売って痛みを伴って罰金払っとかないともう二度とやんないぞみたいな気持ちでね、まあそんなとこですわなんかそう言ってると全然関係ない話ですけどね、まあというところでこのね、ゴジラ1972大変満足度の高い商品だと思いますよ。もう顔がとにかくいいし、スタイルもいいし、動くし、ね、尻尾もくねくね動くし、まあ、動かすとこ見せろよって言ったらね、ちょっと片手じゃなかなかね、とにかくね顔の表情が非常にいい、非常にいい、まあ、こっちのソフビ版もね、いいですよ、いい、両方ともいいんだけどね、値段も違いますけどね、まあ、こっちのソフビの方がね実際高かったりなんかしたまあ、ね、高かったりしたこともありますけども、高いのもあれば安いのもあるって感じで、いやとにかく久々にね、最近やっぱり購入したものがみんな満足度が高いな、なんかこのねケチをつける要素がないね、まあこのアースガロンはねちょっとケチつけるところはちょこちょこっとありましたけどね、でもまあね、だって何にも背中につけるユニットとかがさついてないんだ別売りにする気満々じゃんみたいな感じがねちょっとイラッとくるところはあるんですけどね、付属品いっぱいつけてね、もう売れやいいのに、もう番組の途中で売るんならいいですよ、もう超後半っていうかもう撮影的にはね、もう最初はまあね撮ってるはずの時の商品なのにみたいな、まあそういった愚痴を言ってもしょうがないですよね、こっちはもう完璧ですからね、まあ握り手がないとかなんとか言ってもね、箱から出してすぐ遊べるっていうね、完結されてるところは素晴らしいし、とにかくもうこの全体的な何ですかね、この質感の良さっていうか、もういやモンスターアーツもねガメラリバースもまあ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 こんなもんかなみたいなところありましたよ、いいなとは思ったけど、
まあ、で作品自体にそんな思い出がなかったからね、これはもういろんな思い出が詰まってるゴジラだからね、いろんなことさせたくなっちゃう。シェイしてたのはね、このゴジラじゃないと思うんですけどね、これの前の世代の着ぐるみだと思うんですけども まあ、とにかくいいですよ。あったあった、ゴジラのヘッドもありましたよ、この足元に転がってた、なんか見せようと思ってね、こうやってね、ガイガンの頭にギュッと突っ込んじゃったからね、血まみれになっちゃうっていうね、かわいそうなゴジラの顔、これもなかなかね、きっとね、ガイガンにえぐられたような傷みたいなものまで入ってて、なかなか優秀だと思いますよ。なんかね、ただ単に色塗っただけじゃないような気がするんだよな。この血のところはちょっとね、えぐれてるような気がしないでもないんですけども、どうなんでしょう、同じかな、えぐれてるように血がついてるから見えるだけか ね、でもどちらにしてもね、いい感じですよ。えぐれてるバージョンの方がね、歯の塗りが綺麗だったりしてね、ちょっとイラッとしますよね、なんかね、こっちより まあ、なんかね、下顎もね、しっかりしてるんですよ、こっちの方が。グラグラが少ないっていうか。まあね、まあそんなのもありですけども、まあね、いいものを買っちゃいましたよ、これはね。ちょっとこれはあると似てゴジラっぽいからね。こんな感じで。ガイガンはさりげなく後ろの方に置いとこうか。ね。あとはやっぱり昭和のキングギドラが欲しくなっちゃうよね、こんなところ見ちゃうとね。でもキングギドラまでやると大変だからね、家の中も狭いし。まあそんなところでね、ゴジラタワーとゴジラ重ねて、5万円ですわ。やっぱりなんかね、こういったものって2つ並べれると嬉しいね、やっぱりね。こうやって飾っておけるっていうだけでも。ね。まあ今週は出窓の部分はこうやって飾っとこうかな。まあ次の撮影がね、あるのでね、それまでにはちょっと撤去しなきゃいけないんですけども、ちょっとしばらくこういった状態で飾っておきたいと思います。それではまた失礼します。